したぞ。その程度でこのわしを止めることなどできんぞ。たまえ。この波動は。今頃現れたか、光の末裔どもよ。モーゼル、生きていたのですか。遅かったな。アルハザードはこの通り復活した。お前たちもまとめて倒してやろう。アルハザードは闇の手に、ラングリッサーは帝国の手に。私たちに勝ち目はあるの？とにかくやってみるしかねえな。そうね。このまま戦いを見守っていたら、どちらかが両方の剣を手に入れることになるわ。それだけは絶対に防がなきゃ。その通りです。帝国も闇もどちらも倒さなければなりません。光の末裔がまだ行動しているとはな。まあよい。今はアルハザードを奪うことが先決だ。光の末裔どもまで現れるとはな。だが帝国と共に潰すだけのことだ。我が敵を討て。我が敵を討て。モーゼル、あなたの野望は私たちが食い止めてみせます。ほう、ならばやってみせるがよい。
やれるだけやってやらあ。逃げようったって遅いぞはいやがれ。帝国の力による支配には反対だけど、でも闇に支配されちゃうのはもっと反対だわ。なぜ今さら戦場へ来た。来なければ戦わずに済んだものを。アルハザードは危険なのよ。魔族が持っても人間が持っても見逃すわけにはいかないわ。他の者に力を。また美しさに磨きがかかっちまったね。